皆さんこんにちは、りょうやです。で、今日はですね、皆さんにおはぎの作り方を紹介したいと思います。ちょっというかだいぶ時期とは外れているんですが、おはぎね、買う人は多いと思うんですけど、実際に自分で作るっていう人はね、あんまりいないかなと思って、作り方を知っておくのも面白いのかなと思って、今日はおはぎ、しかも3色ですね、きな粉と黒ごまとあんこの3色のおはぎを一口サイズで作りたいと思います。では早速作っていきましょう。
それで今回作ったおはぎなんですけど、なんかコツとかあるのかなまああるとしたら、そうですね、小豆とあともち米使うので、ちゃんと小豆とお米を事前に浸水しておいて、でふやかしておいて調理しやすいようにしておくっていうのが一番のコツかなというか、そこさえ押さえておけば何の難しいことはないですね。まあ小豆とお米を浸水しないでそのまま調理を開始すると、ちょっと大変なことになる可能性が高いので、ちゃんと最低でも6時間か8時間ぐらいは浸水してから調理をした方がいいと思います。コツはね、それぐらいかな。そんな難しくないです、おはぎは。なのでね、ぜひ皆さんも買うだけじゃなくてね、たまには自宅でこう日本のお菓子をね作ってみてください。それではまた来週お会いしましょう。皆さんこんにちは、りょうやです。で、今日はですね、皆さんにおはぎの作り方を紹介したいと思います。ちょっとというかだいぶ時期とは外れているんですが、おはぎね、買う人は多いと思うんですけど、実際に自分で作るっていう人はねあんまりいないかなと思って、作り方を知っておくのも面白いのかなと思って、今日はおはぎ、しかも3色ですね、きな粉と黒ごまとあんこの3色のおはぎを一口サイズで作りたいと思います。では早速作っていきましょう。それで今回作ったおはぎなんですけど、なんかコツとかあるのかなあるとしたら、